めっちゃ綺麗だな。まずあそこ。イワナ逃げちゃうわこれ。うん。魚いたら逃げちゃうよ。あ、いい深み。魚、いたな。いたわ、今逃げたぞ。あ、これちょっと透明すぎるな。今一匹いた気がする。今来た。今見に来た。で気づいて、来た。今来てたね。やべ、引っかかった。もう透明すぎてね、バレるわ。ちょっと長いか、竿が。そうだ。短い竿にするわ。ダメだ。うわ、ちょっと木が多いわ、ミミちゃん。厳しいな。なんか今コツってきた気する。逃がしました。今のはヤマメっぽかったな。ちょっとサイズあったよ。やっちゃった。なぜ。人がいます。なかなかダメだった。もうちょっとなんか奥とか行ってみればよかったね。来た。でかい。割といいサイズの出たんじゃない？いや、大丈夫。割と引くよ。ちょっと擦れてるわ。ちょっと岸に持っていこう。ニジマスでした。割と引くと思ったらまあニジマスだったからだ。ごめんなさい、擦れちゃいました。釣れました、ニジマス。丸見え。綺麗すぎて丸見え。いい、グト。ダメかな。にいるって言ってたの。プチ。本当に？GoPro つける？本当に魚？逃げた。本当？逃げた。ごめん。でももう一匹いる。本当に？全然見えない。何色？もう一匹いる。魚の色。
本当？なんか段々の下にいるのかな。多分この辺に入れたかうわ、超難しいじゃんここ。イライラ棒じゃん。おっきい、おっきい。あんなとこに大きいのいるんだ。ニジマスでしたね。すごい。大きいの出た。びっくり。想定外。帰り道いいとこ流れたのかな。のかな。わあ、すげえ。大きいね。うん、すっごい綺麗なリンゴだよ。わあ、綺麗。めっちゃ下に行っちゃった。ああ。嘘。だね。針外れてるね。はい、こ来た。なんか出た。いいよ。わあ、いいね。なんか人の足跡があるけど今日のじゃないよね。あるよね。この辺のブラックリカームだよね。なんか見に来た。見に来たよね。可愛いちっちゃい。あ、いいよ。私見えてない。やりたいところだね。小育行く？そうか、じゃあ俺行ってみるか。岩に座ってるよね。奥の方にもなんか大きいのいたね。あれ来た。あれ？でも全然本人分かってないよね。
今雨来たよね。来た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 。今何が起こったのみたいな感じの。よっしゃよっしゃ雨マス来た。あ取れた。嘘でしょ。取れた。今のはもうダメだ。ショック。ちょっと大きかったよね。大きかった。いやーそんなことある？すっげえ気持ちよく釣れたのに本当だね。うわ。あれ？ちょっと擦れたから引きが強かったんだ。そういうことか。あーごめんなさい。よし。あれ？奥のぐるぐる巻いてるところとかの方がいいか。ここもやりたいの。あ、でも。行ってみようか。じゃあ奥行く。そうだね。うわあ、綺麗。あっち？まあ上からかな。あっちかこの辺？ヤマメだ。ヤマメいるね。釣れて、あ、大丈夫大丈夫。あーよかった釣れてないわ。ヤマメが釣ります。2匹目。ごめん。大丈夫。マジ？なんか食べた？なんだろう。銀色だ。イワナじゃないか。エゾイワナ。エゾイワナ？あら。エゾイワナさん来た。エゾイワナさんだ。イワナさんに会えました。久しぶりだね。イワナさんに会えました。嬉しい。イワナさん出ました。よし。じゃあお願いします。みち行ってみる？行ってみる。引っ張って。大丈夫。あ、グッド。その辺ですね。あ、なんか食べた大
なんか大きいの食べたね。いやーいやごめんじゃないよ、大丈夫大丈夫。まだなんかそんなに、あれ俺今何食ったんだろうぐらいな感じだったよ。おしまいでちょっと針取るわ。